外英語っていうのは非常に特殊な勉強をしないといけないわけなんです。今回は単語力、長文読解、和訳、英作、そして一応まあ共通テストへのリスニング、この5個の項目に合わせて京都大学だからこれやっとかないといけないですよということを紹介したいと思います。どうぞ、篠原です。今回は京大英語で7割を取る勉強法ということで、僕の生徒が京都大学の英語の試験で7割、つまり京都大学の英語は150点満点ですから、105点以上を何人も取ってるというところです。例えばこちら、京大に現役で受かった生徒なんですが、116点ですね。見事に取ってくれてると。さらにこちらの生徒も116点、たまたま116点ですね、被ったんですが、違う年度で文系理系も違うんですけどね、116点取ってくれたわけです。京大の場合、医学部医学科に受かるためでも二次試験で7割取れたら十分受かりますので、元英語に関しては医学部でも受かるぐらい、しかもかなり余裕を持って受かるぐらいの力がついて、そういう勉強法を紹介していきたいと思います。まず最初に言っておきたいことがあるんですね。それは何かというと、京大英語っていうのは非常に特殊な勉強をしないといけないわけなんです。どういうことかというと、普通の大学っていうのは、まあ、単語を覚えて、長文を音読してっていうことを、まあ、ずっとやっていけば、いつの間にか合格点が取れてるもんなんですよ。単純に単語の語彙力が少ないからダメですねとか、長文の音読量少ないから時間足りないですねとか、まあ、そういうこともよくあるんですが、この辺って頑張って覚えろ、頑張って音読しろ、まあ、これである程度決着がつくわけなんですね。ところが、京大英語はそうはいかないんです。京大英語だからこそやらないといけないということを、いつやるのか、どうやってやるのかという戦い方なんです。もちろん、京大とはいえ、英語は英語ですから、単語を覚えるのはもちろん大事です。長文の音読ももちろん大事です。京大速読力いらないという人たまにいるんですが、速読力なく受かる試験ではありません。京都大学はめちゃくちゃ速読力要求します。他の生徒とか特に対策せずに慶応受かっちゃうんですけど、特に対策せずに慶応受かっちゃうぐらいの英語力がいるわけなんですよ。さらにそっから京大に特化したことをやらないといけないというところです。今回は単語力、長文読解、和訳、英作、そして一応まあ共通テストへのリスニング、この5個の項目に合わせて京都大学だからこれやっとかないといけないですよということを紹介したいと思います。篠原の単語テストのコーナー。今回の重要英単語はこちら。意味わかるかな？正解は動画の後半で。まずは単語。単語に関しては何回も紹介していますが、速読英単語の上級編、これをお勧めしています。京都大学の単語っていうのは非常に難しい。しかも難しいだけじゃなく、テーマが偏ってるんですね。言うならば学術的というか哲学的というか、まあ論文を読まないといけないというところになります。しかも絶対に知らない英単語が出るんです。僕、英検1級レベルの英単語もある程度知ってますが、その英検1級レベルの英単語を勉強してる僕ですら、これは知らんなと、わかるわけがないと思うような単語が平気で出てきます。しかもそこに下線が引かれて、訳せと言ってくるわけなんです。こんな京都大学の理不尽な問題に対して対応するためには、普通の単語帳じゃダメなんですよ。速読英単語の上級編っていうのは、はっきり言って普通の単語帳じゃありません。かなり難しい単語が載っています。こういう単語を勉強しておくと、絶対知らない単語以外は知ってるっていう状態になるんです。和訳部分で一箇所ぐらいだったら、なんとかごまかしが効く。ごまかしが効かなかったとしても、なんとか寄せることはできると。間違いは間違いなんですけど、近い意味に持っていくことができるわけなんです。京都大学でやっぱり7割とか取ろうと思ったら、医学部受かろうとかね、医学部以外でも英語で差をつけよう、7割以上取ろうと思うと、どうしてもやらないといけないことが、この語彙力を結構つけるというところになります。最終的に教壇に限らず大学入試、最後は語彙力がものを言うので、まあこの単語を覚えるっていうのはどうしても避けては通れないかなというところです。2つ目、長文の読解なんですが、この長文の読解において一番大事なことは教養。つまり大体この長文だったらこういうことを言ってるだろうという当たりをつける力というのが必要なんです。そのためにやるべきことがあります。それは何かというと、現代文、篠原塾の生徒に対して、まあこれ例えば東工大とか受ける人、あるいは早稲田の理工とかね受ける人にも、現代文だけはやってくれと。国語そんなにいらないかもしれないけど、私立だから問われないかもしれないけど、現代文はやらないと損しますよ、しんどいですよっていうことをお伝えしています。で、京都大学は二次試験で現代文が出るんですね。だからまあ当然やらないといけないんですが、それと同時に英語の読解力をつけるため、つまり教養でもって英語長文を読むためにも、やっぱりねある程度現代文の力は必要なんですよ。文系は結構ガチでやるんですが、理系はそんなに国語をやらないことも多いので、京大受けるんやから理系かもしれんけどちゃんとせんかというような、まあ、指導をしています。たまにね理系でその数学がめちゃくちゃできると、数学って大問1個30点とか35点あるんですね。そこで35点取るから現代文できなくていいんですっていう人たまにいるんですが、それは大間違いなんです。なんでかっていうと英語に影響するからなんです。だから数学に自信があるのは大変結構なんですが、現代文多少やっとかないとしんどいですよっていうところがあるんです。さらに3つ目、英文
文和訳力で、成文和訳に関しては無茶な問題が出ます。これはやめようっていうような解釈の問題が出るんです。この時僕篠原が読んでも完全な解釈ができることっていうのはありません。京大の英語の試験の中で下線部の 20% ぐらいはあれここなんやろな、自信ないなと思うところがあります。ただ他の8割がとりあえずできたら80点硬いわけですよ。残り2割のところも適当にやってなんか寄せることはできるんですね。結果的にどうなるかっていうと、あんまりよくわからんけどでも多分こういうことでしょとか、あるいは他のところが完璧だからここはそんなによくわかってないけどまあええやろみたいな感じで逃げることができるわけなんです。もちろんですね、解説とかを読んでしっかり解釈の力をつけるっていうのはこれは大事なんですが、最後ちょっと無茶なところはありますね。京大英語に関してはなんぼやっても無理っていうところが、まあ、多少あるかなと思います。もちろんこういう力をつけるために英語のね過去問をしっかりやるっていうことも大事ですし、英語の例えば英文熟語だとか英文解釈の技術基礎100とかをやることは大事かなと思うんですが、例えばですねこちら英文解釈教室という問題集があって、これすごいいい本なんですけど受験生が使うようなものではないんです。もちろん解釈の力をつけるためにこういうのもやるんいいですけど、よっぽど暇だったらやろうかなぐらいで、実際僕の生徒を7割取るためにこれやってません。もうちょい基本的なもの過去問をいっぱいやるとかそっちの方で対応してますんでやらなくていいかなと思います。そして英作文ですね、和文英訳なんですが、最近の京大は自由英作と下線部訳和文英訳ですね、昔ながらの日本語を英語にしようという2つの問題があります。昔ながらの問題に関してはこれは京大の過去問を結構やり込まないといけないんですが、結構基本的な問題集で表現を覚えてからじゃないとやっても意味がありません。これ僕がやったミスなんですが、あんまり表現を覚えてないのも添削だけ受けるってことをやったんです。結果どうなったかっていうと何にもなりませんでした。先生も添削受けるんでしんどい、僕もいっぱい書くんでしんどい、でも点数は伸びないっていうことになりました。だから英語の勉強頑張るのはいいんですが、表現基本的なものを覚えるっていうことを最初にやりましょう。じゃないと京大も対応できませんし、それ以下のところも対応できませんから、はっきり言って京大の英作日本で一番難しいです。日本で一番難しいんだけれども大事なのは基本ですからね。でそっからです、いかに京大の英作文対応するかというところで一番大事なものが添削指導です。無茶ぶりが出るんですよ京大の英作っていうのは。でその無茶ぶりに対してじゃあどうやって逃げようかなとか、あるいはどうやって言い換えようかなみたいなことっていうのはここで考えてもあんまり出てきません。教えられる中で君の脳みそだったらこっちで考えようとか、君のタイプだったら多分これは出てこないから捨ててくださいっていうようなところがあるんです。だからこそやっぱりこう英語の英作文に関しては当然添削、その英作の添削も受けないといけないんですが、日本語の方の添削どう言い換えたのかっていうところの添削も受ける必要があります。もう一つ自英作ですね、この自英作に関してはもうシンプルに英検準一級に受かるように勉強していきましょう。英検準一級が取れたら京大の自由英作は困ることはないかなと、とりあえず手は動くだろうと思います。そっから京大レベルにしていこうと思ったらこれまたちょっとね勉強していかないといけない、添削を受けないといけないんですが、英検の準一の対策をしていればこれなりの英語は書けるかなと思います。正直自由英作に関しては最近の出題傾向ですので、あんまりこう京大受験生もそんなにきっちりみっちり対策できてるってことはありません。問題もそんなにストックがないですから、なんとなく学術的なものが出るぐらいな、そのぐらいの認識でしか入れないと思うんですね。これでとりあえず OK です。大事なことはそっから誰に添削を依頼するのか、どういう勉強をするのかというところなんで、自由英作に関してはとりあえず準一を取りましょう。でそれでとりあえず OK かなと、最低限のところはこなせるかなと思います。篠原の単語テストのコーナー回答編、この単語の意味、正解はこちら、重要な単語だから覚えておこう。ラスト、リスニングですね。リスニング京都大学に関しては昔というか僕が受けた年ですね、2012年まで京都大学の総合人間学部でリスニングの試験があったんですが、もうなくなってしまいました。代わりに共通テストのリスニング、これをしっかり取っておくということをお勧めします。目標は9割、正直ね2次でリスニングいらないんだからそんなに頑張らんでええやろっていうふうに思うかもしれませんが、同じようなランク帯、例えば東大リスニング2次であります、一橋リスニング2次であるんですね。ってことはこのぐらいのレベルの大学の人たちが取るぐらいの点は取れなあかんわけですよ。でそのぐらいの大学、つまりまあ東大とか一橋受ける人っていうのはやっぱり共通リスニング9割取ります。ということは京大受験生2次で出ないかもしれんけどやっぱ9割欲しいよねっていうところなんです。で9割取るためにはやっぱり英検の準一レベルの力が必要です。共通対策ばっかりやってても共通リスニングはできるようになりません。基本的にはある程度の応用問題、しかもですねどんな問題でも1回で聞き取れるぐらい、あるいはある程度のリスニングのコツが分かっててこういう問題来るなっていうところにこう構えて英文を聞けるよ
ようにするっていう能力が必要です。なので僕の塾篠原塾で兄弟を受けるっていう場合、リスニング二次試験で出ないってこと分かってますが、二次リスニング出たとしても戦えるぐらいのレベル、つまり東大のリスニングで15点中10点ぐらいは取れるぐらいにはしています。ぐらいじゃないとこのぐらいの点は取れないですし、合格点でいいんだと6割ちょいぐらいでいいんだっていう場合でも二次リスニングはやるべきだと僕は思います。ということで5つのポイントに絞って京都大学の特殊性というものが分かってもらえたかなと思うんですが、リスニング2次までやるんかいとか、国土英単語の上級編やるの面倒いな、嫌だなっていうふうに思うかもしれませんが、やった生徒はやっぱり7割取ってます。他の生徒も7割は届かなかったかもしれないけれども 65% とかね、それぐらい取れて、もう自信を持って英語は絶対大丈夫だなと思った状態で試験会場に行けてます。まあ京大入試において俺は英語は大丈夫とか、俺はこの教科は大丈夫だと思えてることってのは非常に強い力を発揮します。精神衛生上いいので、おすすめとしてはしっかり英語力をつけていただいて、英語は大丈夫だと、多少数学でこけようが、多少国語で書くことがわからなかろうが、英語はこけることはないっていうところまで高めていくということが大事かなというところです。ということで京大の英語で医学部合格レベルの7割を取る勉強法でした。この動画見てると京大志望だと思うんですが、やっぱりね、京大英語で7割ってすごい高いハードルだっていうことはよくわかってると思うんですよ。ただそのハードルの超え方、僕篠原は知ってます。僕の生徒は超えてきました。ぜひ真似してもらえたらなと思います。今回のはこれで以上です。ご視聴お疲れ様でした。